は、ペーパーデコレーションの山本恵美子です。今日は折り紙とコピー紙で朝顔を作りましょう。折り紙とコピー用紙を準備いたします。コピー紙は白の折り紙でも構いません。で、この折り紙の中にですね、収まるぐらいの丸い器を用意します。で、この白の紙と折り紙、それぞれこの器の丸を利用して丸い型を取っていきます。ぐるっと鉛筆で器の周りを沿うように印をつけていきます。印がつきましたら、それぞれ切り取っていきます。2枚切れましたら、折っていきます。まず半分に折って、でこの辺のだいたい真ん中かなっていうところで持ち上げていって、ぐーっと折っていって、こちらの三角とこちらの三角がだいたい同じぐらいになったところで折り曲げます。でこちら折れましたら、くるっと裏返して、この辺をこちらに持ってきて、また同じように折っていきます。はい、そうするとこんな感じですね。半分に折って三つ折りの折り方になります。で、同じようにコピー紙の方も折っていきます。まず、折り紙の方から切っていきます。いきなりね、切っても構わないのですが、ちょっと印を最初つけますね。で、こんな感じでね、折れてる方向から、この両側、上から、そうですね、半分よりちょっとこちらの方に近い感じのところから、ぐーっと持ってきて、で、こちらもぐーっと線を引いて、で真ん中のあたりでちょっと丸くですね、書いて、こんな感じにね、V の形に切りたいと思います。これですね。あと、ここの両側の角も少しだけ角を落とすようにカーブを描いて、ちょっとだけ切り落とします。こんな感じですね。今、ここがこんな感じで切れました。あと、右と左が少し、ちょっとだけね、切れました。次は白い紙の方です。先ほどこれ切り落とした破片ですが、これよりもね、上の方で、やはり同じようにこう V に書いておいて、これも切っていきます。はい、こちらはこんな感じで切れました。2つ切れました。一度広げてみます。こちらが朝顔の外側になって、こちらが中心の方になります。一度ですね、裏を向けて合わせてみますね。で、これでですね、この白い紙の方がこの朝顔の縁から出るようでしたら、ちょっと先の方ですね、切り落としちゃってください。で、この2つを貼り合わせていきます。この折り紙の方、裏に返していただいて、ちょっとこのね、全部折り方が山になるように少し折り直していただきまして、ここをですね、
スティック糊をつけていきます。このちょうど切ったところの境目のあたり、この折り紙の裏の切った縁のあたりにですね、こんな感じでスティック糊ですべて糊を塗っていきます。糊が塗れましたら、先ほどのこの白い紙ですね。これも全部、こっちの上が折り山になるように軽く折り直していただいて、で、このちょうど星のような形に穴が開いているところが全部被るように乗せていきます。ちょうどこの折り目もね、合ってくるかと思います。で、しっかり押さえてくっつけます。で、こんな感じですね。くっつきましたら、今まだ全部平面ですので、少し朝顔らしく立体にしたいと思います。このどこでも構いませんので、この折り目のところ一辺をですね、真ん中まで切り込みを入れていきます。で、切り込みが入りましたら、この切り込みを入れた隣のこの三角のところに、まんべんなく糊を塗っていきます。で、糊を塗った方を下に入れ込むようにして、ちょうど一つの三角重ねるようにいたします。これで朝顔のように、少しですね、内側にへこむような花の形になりました。で、このままでも大丈夫ですし、もしお好みでしたら、たまにですね、このような箸のような丸い棒で少しカールをつけていくと、またニュアンスが出て素敵だと思います。お花ができましたので、このまま完成で飾っていただいてもいいかと思います。また、このように、後ろに額をつけると、飾るときにこの額をですね、くっつけたりして飾ることができるので、また便利ですので、額の作り方もご紹介いたします。緑色の色画用紙を準備していただき、先ほどと同じように器の丸に沿って線を描いて、この線の通りに切っていきます。緑の色画用紙が丸く切れましたら、半分に折って、で、今度はですね、またさらに半分に折ります。半分に折って、半分に折って、また半分に折っていきます。先ほどよりもね、小さな三角に折れていきます。で、裏に返して同じように折っていきます。で、折れましたら、先ほどはね、3つだったと思いますが、今度4つになりました。で、この4つのうちの1つの三角を切り落としてしまいます。こんな感じですね。で、切り落としましたら、またこれ、折り直していただいて、で、今度ですね、こちらとこちらを切り落とします。鉛筆で書いてみます。ここのところから、ぐーっと斜めに引いて、で適当なとこまで。そうですね、全体の4分の1ぐらいのところでしょうかね。ちょっと下でもいいかもしれません。で、ここからも、ぐーっと同じように、右と左同じように線を引いていきます。で、ここ端っこじゃなくね、ちょっと下から切りたいと思っています。で、この通りにね、切っていきます。こんな形に切れました。切れましたら広げていきます。このような形に切れました。で、このうちのですね、1枚の三角の下のところにですね、糊をつけて、
重ねるように貼っていきます。で、ここね、2枚になっちゃってますので、気になれば切り落としていただいてもいいですし、このままでもいいかなとも思います。で、このような感じで、額と言いますかね、このヘタみたいな形、額になりました。で、この尖ったところをですね、少しカーブさせるといいかと思います。お箸のような丸いものを当てて、このお箸の丸みに合わせるように曲げながら少し引っ張っていくといいかと思います。どのようなやり方でもいいです。手だけでね、こうやって丸めていってもね、いいかなと思います。お箸のようなものを使わずに手だけでも丸めることもできます。で、こんな感じでカールがつきました。で、カールがつきましたら、この、ね、内側の根元のあたりに糊を5方向に全部つけていきます。で、糊がつきました。先ほどの朝顔ですね。出来上がった朝顔を裏返していただいて、この5にちょうど合うように帽子をかぶせるようにペタッとつけます。で、こちらの方がね、角度が大きく、角度がなんていうかね、鋭くね、上がってますね。横から見ると、こんな感じです。で、ここの糊を塗ったところをしっかりくっつくように押さえていただくと出来上がりです。で、こちらですね、この額がついたことによって、例えば壁に貼るときに、このね、斜めだけだと、こちらのところに、両面テープつけたりとかですね、面をつけたりして、斜めに貼ることもできるんですが、この額をつけることによって、この額の両方を押さえると、正面に貼ることもできるんですね。で、これで壁に貼ったりして楽しむことができます。朝顔の葉っぱを作っていきます。緑色の色画用紙を12センチ角の正方形に切ります。12センチと12センチですね。で、これを半分に折ります。で、半分に折れたところで、こちらの紙の端っこの方、5センチのところで印をつけて、で、下の方、こちらですね。折り目から3センチのところに印をつけて、で、まっすぐ線を引いていきます。で、こちらからもこちらからも5センチのところからも3センチのところからもまっすぐ線を引いてぶつかったところ。このあたりで切り落とします。で、こんな T の、広げると T みたいなね、こんな形に切れました。で、ここからですね、葉っぱの形に切っていきたいと思います。いきなり切っていっても構わないんですが、少し線を引きます。で、この葉っぱのちょうどね、この先になるあたりから、斜めにぎゅーっと適当なとこ引いて、ここのね、ちょうど葉っぱらしい形にしたいので、ここはカーブにしときます。シューッと斜めに引いてカーブ。で、ここも、こちらの少し上に上がったところから、斜めにフューッと引いて、で、ここはカーブにしていきます。で、こちらのあたりもまっすぐピューッと引いてカーブ。で、ここもこのあたり適当なところから上に斜めに引いてカーブ。こんな形、葉っぱなのでね、正解の形はないので、だいたいこんな形になればいいかなっていうところに、一度線を引いてみて切っていきます。で、何枚も切ればですね、いちいち引かなくても慣れてくると思います。で、このあたりからまっすぐ切ってカーブ。で、ここのところ、あと残りですね。斜めに切って少しカーブ。で、ここのところもですね、こっちから切ろうかな。斜めに切ってカーブさせていきます。そうすると、広げるとこんな形、朝顔の葉っぱの形が出来上がります。
朝顔のつるも作っていきます。色画用紙の一辺をですね、細く切り落とします。細い紐のように切れましたら、お箸のような丸い棒を準備していただいて、くるくると巻いていきます。で、朝顔のつるは、左巻きという巻く方向のようです。こんな感じでくるくるとお箸に巻きつけていって、で好きなところまでですね、キュッと巻けましたら、お箸を取って、で好きなように伸ばしてみてください。こんな感じで、つるもできました。朝顔は折り紙だけでなく、色画用紙で作っていただいても楽しむことができます。色画用紙で作ると少ししっかりとしたですね、朝顔が出来上がります。こちらの場合は外側だけ折り紙で、内側は少し色のついた色画用紙を使いました。こちらは両方とも色画用紙です。ぜひいろんな色の紙で、いろんな種類の紙で朝顔作りを楽しんでください。